はい、皆さんこんにちは、こんばんは、星見まどかです。さあ、では実はね、今日ちょっと久しぶりのグノーシャなんですよ。最近ね、忙しくて全然撮れてなかったので、やっと続きを遊んでいきます。ループ14から始めていこうと思います。待って、私の役割なんだっけ。待ってね、乗員15人、グノーシア3人で役職フルで、データ参照。私は、あ、ドクター。泣くの悪い人レムなんだ。私はドクターね。オッケーオッケーオッケー。じゃあまず名乗り出ろ。あ、そっか、留守番名乗り出てもらうのもありなんだ。留守番名乗り出てもらう、あ、いいのかな。エンジニアにしよっか。エンジニアさん名乗り出て。はいはい。まず、おじいちゃんね。で、あとは、くくるしか。ふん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 。2人だけね。3人は出てこなかったんで、オッケーオッケーオッケー。じゃあ、まあ、様子を見ましょうか。あんまりね、出しゃばると死ぬので。あ、留守番の人名乗り出るのが鉄則なのかな。はんはんはん。お、最初の攻撃があったのは、前回の寄港中、船外で。ログを見る限り、これは確定だから。船にいた私はグノーシアじゃない。これも確定。おお、説留守番か。それは心強いね。え、留守番さすがになんか、そう、対抗出たりはしないよね。そうそう、説と二人きりで、しっぽりお留守番だったのよ。SQちゃんね。オッケーオッケーオッケー。初期メンツですね。じゃあ、これ最初の人数多いと難しいんですよね。様子を見ましょう。あ、ジョナスを怪しむ。で、それに対してシャーミンも、怪しむのね。オッケー。最初は分かんないよ、全然。あ、まあ、ジョナスはそれは否定するよね。で、あ、ラキオが弁護した。今、ジョナスを疑うのは悪手でね。やれやれだよ。ちょ、久しぶりすぎてラキオの声忘れちゃったかもしれない。うん、僕もそう思います。ジョナスさんは変じゃないです。レムナン、こんな声で喋ってたっけ私。わー、わかんない、わかんないよ、わかんないけど、そのままやるか。あー、ユリコさん怖い。え、ちょっと待って、え、ちょっと待って、え、グノーシアに汚染された人間は感応シグナルを発します。たとえ肉体が凍っていても、ふふ、けなげなこと。ドクターとしてシグナルの有無を判断いたしましょう。待って、私ドクターだよね。自信なくなるけど、私ドクターだから、ユリコさんは黒だ。もしくは狂人。え、これは対抗しなきゃいけない。え、私がドクターです。本物のドクターは私です。ユリコさんと敵対するのは嫌だけど、ユリコさんは偽物です。説はステラを疑う。あ、でもなんか留守番でね、隠し色の説がステラ疑うんだったら、それはまあまあまあいいんじゃないかな。お、コメットもステラやばそうと。え、じゃあこれ便乗しよっかな。うん、このメンバーがね、疑うんだったらね、ありだと思う。隠し色の説と、勘が鋭いコメットだったら。あ、で、特にかばう人いないと。はははは。あ、投票の時間、来ちゃいました。さあ、じゃあこれはまあまあまあ対抗のユリコに入れたいとこだけど、最初で釣れるわけがないので、まあステラさん便乗でいこうかな。じゃあステラさんで、適当に言ったけど、いや、ステラに入れんのか。あ、あ、ん、おわ、ギリギリでステラ。コメットにも票集まってるね。ちょっとね、気になるのはコメットがユリコに入れてるところなんですよ。で、私にとってはね、ユリコさんは核黒陣営なので、これはね、コメットはね、敵陣営とは思えないんですよ。だから、私ね、コメットを今信じたい気持ち。で、じゃあ逆に、コメットに入れてる人が、まあ、なんて言うんだろう。まあ、気持ち怪しめくらいでいきたいので、そうすると、ラキオと、シピかな？まあ、別にラキオとシピが黒だっていうわけではないですけど、今コメット信じたいから気持ちそこら辺が下がり気味かなっていう風。これちょっと陣営に分けて考えた方がいいのかな。一
回ちょっと試しに陣営分けしてみようかな。うまくいくかわかんないけど、ちょっとこれで勝てるかな。やってみよう。まず私とゆり子さん対軸で考えますよ。で、私ゆり子対軸で考えた時にコメットは私陣営なんですよ。で、コメットに入れてるシピと、ラキオを対軸とします。で、ゆり子さんは私に入れてるから、ヒントがなくって、で、ちょっと待ってね。して、シピとかラキオを疑ってる人を逆に反対側に置いてみる。これうまくいくかな、微妙そうだけど。で、ラキオとかを疑ってるのがジナだから、じゃあジナ、友達の、ん？違う、敵の敵は友戦法ね、これ新しくやってみる。うまくいくかわかんないけど。で、ジナと S 級がラキオに入れてるんですよね。あとはラキオに入れてる人いない？で、あとそもそも留守番の説はこっちに入れよう。ステラがわかんないなぁ。あ、でもステラもコメットに入れてるから、ステラも相手方としよう。で、じゃあステラに入れてる人は私側として、茂道、ジョナスで乙女で、茂道をこっちに入れたからククルシカを敵に入れる。で、ククルシカに入れてるレムナはじゃあこっちに入れる。レムナに入れてるシャーミンは敵に入れる。これうまくいくかな。はい、じゃあとりあえず今、私コメント、ジナ、S 級、セツ、茂道、ジョナス、乙女、レムナン陣営と、ユリコ、シピ、ラキオ、ステラ、ククルシカ、シャーミン陣営で、これね、あの仮としていきます。で、ここから矛盾が生じたら適宜修正していく感じで頑張ろう。皆様が決めたことですものね。わかりました。私はコールドスリープしながら皆様を応援してますね。まあちょっとステラさんはボード仲間だから別れ告げとこうか。いやー、ステラさんいいペンとボード持ってるんだけどね。あといい名前もしてるんだけどね。バイバイ。さて、こっからですよ。で、そうだ、私ドクターだから判断できるんじゃん。あ、待って待って、いや、これびっくりマークがあるけど、その前に実質でレベルアップ。ちょっとこれ何をレベルアップするべきなんだろう。でもとりあえず最後まで生き残りたいでしょ。で、あとね、流れをね作れるようにもなりたい。いや、でもやっぱ可愛げかな。演技力はグノシアやらなきゃいいから。ステルス、いやでもステルスかな。ステルスでいこう。で、ビックラポンはジョナス。ビックラポンってなんだっけ、くら寿司だっけ。嵐が吹き荒れている。グノーシアという名の嵐が。うん、しっかり、我々人間はただ利を寄せ合って嵐をやり過ごすほかあるまいよ。うん、つまり仲良くしようってことでしょ。うん、ジョナスはこっち陣営だからいいよ。はーい、じゃあジョナスと私はずっともね。英断だ、君のその選択を。後悔はさせないさ。はーい、あさまる。あ、 S 級ちゃんが消滅。はいはいはい、まあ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 、こ、まあ留守番だしね。わお、ステラはグノシアでした。やったぜ。もうこれやったじゃん、やったじゃん。これこれこれ、私のあの戦法いいのでは。じゃあとりあえず報告しようか。はい、ドクターとして報告させていただきます。ステラさんはグノシアでした。ご情報を流すのかお前の役割ですものね。ステラはグノシアではありませんでした。つまらぬものを凍らせたのです。まあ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 、お前はそう言うよな。ふん、じゃあとりあえず報告お願いします。エンジニアの皆さんお願いします。ククルシカは、ジョナスが白。まあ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 。で、茂道はシャーミンが白。シャーミンはね、一応敵陣営に置いてはいたんだけど、シャーミン白目で、茂道決め打ちでいこっかな。このさっきのあの図を見て。この戦法うまくいくかな。どうしよっかな。でもね、ここでユリコを叩くのは良くないのよ。
で、ただ、どうしようかな。ステーラが投票してた人はコメットだから、コメットをかばってみようか。ですね、昨晩釣られてしまったステラさん、彼女はグノーシアでしたが、そのステラさんが投票してたのはコメットさんでした。だからコメットさんは白目で見ていいと思います。この1回だけにしとこう、発言は。コメットにそれほどの価値がありますか？すごい。辛辣。で、茂道もコメットはあんまりか。茂道昨日誰に入れてた？ステラ、あ、まあ、いやいや、もうお前論理的に考えろよ。そしたらステラに昨日入れてるだろ？そのステラが怪しんでた人コメットなんだぞ。わかってるのか？おじいちゃん。シピーもコメットは微妙と。あ、でもシピーは敵陣営、カッコ仮だから、オッケー。まあ、ここからは全部様子見に徹します。レムナ、ククルシカさんです。僕が変だなと思うのは。で、君は陣営的にはこっちで、ククルシカ敵。うん、いけそうじゃない？あ、それはいいと思う。ほらー、もうククルシカグノサーの姫だからさー。あ、弁護したね。ククルシカを犠牲の羊にうなさ、ペッペッペッペ、噛んでないよ。ユリコさん噛んでないよ。ククルシカを犠牲の羊になさるな。たとえククルシカが白い羊であっても。ユリコさん、ここでね、ククルシカかばうのね、結構、ククルシカ黒目上がりますね。この、二つの、なんか陣営に分ける戦法、意外と良いのでは？なんかうまくいってそう。あ、ジナーは、まあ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 、ククルシカをかばうのね。ジナ、まあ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 。はあ、考えるまでもないね。ユリコが反対しなければ僕がしていたさ。そもそもレムナンの言うことなんて聞く価値あるの？ラッキオの喋り方なんかちょっと忘れて気がする。やばいかも。こんなんだっけ、ラッキオ。ラッキオのセリフはつい読みたくなっちゃうんですよね。まあ、これ、いやー、ラッキオはでも一応敵カッコ仮なんだよね。あらららら、ジョナス。ジョナス、みんな、ほら、やっぱグノサーの姫だからよ。みんなククルシカかばうんだよ。もう、ククルシカは多分釣れないだろうな、なかなか。まあ、発言はしません。様子見をします。お、お、お、コメントいいぞ、いいぞ、いいぞ、コメント。へっへっへっへん、ユリカ？君、なんか嘘くさいんだよね。コメントいいぞ、いいぞ、やれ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 、おい、いけ。そのままだ、やっちまえ、ほら、もうちょっと時間経ってから便乗する。お、シャーミン、ユリカ。ガッチ向いて、よく顔見せな。あ、お前、やっぱ怪しいわ。シャーミン、シャーミン、女の子だけど、ちゃんと疑うんだね。そういう話じゃないか。これ、疑いに同調していいんですか？いいぞ、いいぞ、やれやれ、やれやれ、いけいけ。これ発言しすぎかな、大丈夫かな。それで満足ですか？ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。満足です。ごめんなさい。あー、茂道はユリコをかばうのね。まあ、誤解されやすいやつっていうか、ユリコさんはね、まあ、ちょっと、まあ、まあ、多くは語らないでおこう。なので、シピも、ユリコね。茂道なんかちょっと、なんか、敵陣営感ある発言になってきたけど、でも、ククルシカをユリコさんがかばってるから、多分本物は茂道だと思いたいんだけどな。はあ、レムナンまで。うん。僕もそう思います。ユリコさんは変じゃないです。レムナン。やばい、私、レムナンが敵だった時に困りそうだな。普通に好きなんだよね、レムナン。様子を見よう。ねえ、コメット。お前の望みは何ですか？ユリコがコメットを疑う。あ、これはね、やっぱね、いよいよね、コメット信じていいと思う。で、ラッキーをお前もか。これ難しいな。コメット釣られちゃうかな。やばいかもしれないけど、でも私一回コメットかばっちゃったから、もうあんまり言いたくないんだよね。で、CP もコメット、お前コメット
人のこと嫌いやなぁ。うーん。眠なぁ眠なぁ。お前、コメント、これ、変わっていいかな、変わっていいかな、弁護していい、目立ちすぎるかな、発言3回目。いやぁ。私が釣られる方がまずいんだよな。いや、どうしよう。もう一回様子見る。あ、よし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 。シャーミンね、シャーミン、オッケーオッケーオッケー。シャーミンが、コメットをカバーと、じゃあこの後くらいに弁護に加わろう。私もね、コメット信じてます。さて最後。私ダキオさんが変だと思います。だって、ピカ、SQさんいなくなっちゃったから。ピカってなんだ？乙女が、ラキオね。これは悪くないけど、SQがいなくなったから。あ、そっか、SQがラキオに入れてたのね。乙女ナイス。うん、私もね、ラキオは敵陣営だと思ってる。お、ジナもラキオを怪しむと。あ、これそっか、ラキオを怪しむ路線で行った方が楽だったかもな。コメットカバーよりしげみちなんか本当に私の敵陣営カッコ仮ばっかりかばうな。どうしようどうしようって言ってもしげみちを信じたいんだけど。あー、せつもラキオをかばうのね。でもね、ラキオは敵だと思う。私たちの戦い方、投票を始めようか。敵を排除するんだ。いや、これはね、いや、本当はユリコに入れたいよ。本当はユリコに入れたいけど、でも多分ユリコ釣るのは無理だから、ラキオをね、怪しむ流れがあったからで、ラキオは敵だと思ってるから、ラキオにかけよう！頼む頼む！いけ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 ！あー、コメント！いやー、うわー！ごめん、コメント守れなかったー。無理だー。私に力がなかったばっかりに。お前は絶対白だよ。じゃあ、第2回目の投票をもとに勢力図をちょっと修正しよう。敵陣営にユリコ、シピ、ラキオ、ククルシカ、シャーミンは、そのまん。いや、シャーミン味方陣営に移そっか。で、どう考えても茂道敵陣営に置いた方が考えやすいんだけど、でもククルシカを込めて、じゃないユリコがかばったっていうのは大きいから、そのまんまとして、で乙女がちょっと怪しいかも。トレードする可能性あるかも。まあ乙女は揺れちゃっただけかな。でジナは、まあジナもか、ジナ最初ラキオに入れてて、クルシカ信じてラッキュー。ああ、じゃあジナもワンチャン敵の可能性あるかもくらい。わかった。僕はゴールドスリープね。みんな、頑張れ。負けんなよ。ごめん、コメット。私はコメット信じてたんだけど、力が及ばず守れませんでした。ごめんね。ほんとごめん。はい。さあ、さあ、さあ。どうしよっかな。どこに行こうかな。